USB メモリのデータ復旧率を下げてしまう3つの行動。1つ目は認識しないのに抜き差しや通電を繰り返すこと。状態が悪化したり取り返しがつかないところまで壊れる可能性があります。2つ目はフォーマットや初期化をしてしまうこと。上書きが進むと復旧できる範囲が減ります。3つ目は知識がないのに分解したりハンダ付けをすること。パターンが剥がれてしまったり静電気でチップまで破損することがあります。大事なデータなら深追いはやめて状態を悪化させないことが一番です。